今日の猪苗代、風速3メーター予報だったけど、まあまあ荒れてる。結構ね、キャビってもうビジョビジョです。前おお、こんな感じです。これで風速3メーター4台あるんじゃないかな。でも体に来る風はそんなないんですよね。波が高い。波が